はい。今日は習慣について話すということで、あなたは何をする癖がありますかとか、あなた何をする習慣がありますかとか、そういう自分の、なんていうんですかね、傾向について話をすることを、習慣について話をするっていうことについて学んでみたいと思います。で、ここで出てくる単語は、このようなものなんですけど、ちょっと待ってくださいね。2の26、27、ちょっと音を出します。2の26。はい、ちょっと聞いてください。souvent, よく、しばしば、 tous les jours, 毎日、pas souvent, あまり何々ないっていうのは否定形 jamais, です。jamais、全くないっていう意味ですね。じゃあ次見ていきます。de la viande, 肉、des spaghettis, スパゲティ、パッととも言 du います。 poisson, 魚、 des choses épicées, 辛いもの。 du chocolat, はい。souvent, tous les jours, pas souvent, jamais。私はしばしばします。よくしますとか。ね、毎日します。あまりしません。ね、習慣、こういう習慣がありますかっていうことですね。ドラビオン、お肉。で、スパゲティ。スパゲティ。で、パッととも言いますけど、ジュポワソン、魚。で、ショーゼエピセ、辛いもの。ジューショコラ、チョコレート。チュボスワンジューカフェ。スワンっていうのはしばしば。あなたはよくコーヒーを飲みますかって聞いて。Oui, tous les jours. はい、毎日。Est-ce que vous buvez souvent du café? って聞かれたら、Oui, tous les jours. はい。Non, pas souvent. あまりない。jamais って言ったら、全くないということになります。Est-ce que tu aimes le chocolat? あなたはチョコレートが好きですか？ Oui, j'aime le chocolat. Non, je n'aime pas le chocolat. これは、aimer には定冠詞がつくっていう文章でした。なので、部分冠詞や不定冠詞と同じように、否定の時には、で、do ってやつですね。にはなっていません。定冠詞なので、形は変わりません。tu aimes le chocolat? Oui, j'aime le chocolat. Non, je n'aime pas le chocolat. で、こちらはチョコレートが好きではないんですか？ tu n'aimes pas le chocolat? したら、はい、好きですって言ったから、ウィって言わないんですね。何々好きじゃないのって聞かれたときは、シーと答えます。はいって、ノーじゃないんですかって聞かれたときのはいはシーになります。シージェムルショコラ。ノ、ジュネンパルショコラ。はい。じゃあ、ここも見ていきたいと思う。じゃあ、こちらはちょっと文章が長いので聞いてみたいと思います。2の29ですね。tu manges souvent de la viande? Est-ce que vous mangez souvent des spaghettis? Oui, j'en mange souvent. Oui, j'en mange tous les jours. Non, je n'en mange pas souvent. Non, je n'en mange jamais. はい。これ、チマンジスワンドラビヨンド。スワンっていうのはよくってことですよ。あなたは食べる。よく食べる。お肉をよく食べますか？エスクブマンジュスワンデスパゲティ。よくスパゲティを食べますか？ウィジャンマンスワン。アンっていうのが出てきましたけど、これはデスパゲティのことを指します。デスパゲティ以下のことを指しています。デスパゲティ。これは部分冠詞がついた名詞なんですけど、それが前に出てきます。それで繰り返さないんですね。マンジェスワンデスパゲティ、ウィジュマンジスワンデスパゲティと言わなくて、省略、アンに省略して、それが前に出て、ウィジャンマンジュスワンと。はい、よく食べます。ウィジャンマンジュトゥレジュ。はい、毎日食べます。ウィジャンマンジュトゥレジュ。はい、毎日食べます。ノン、ジュナンマンジュパスワン。いいえ、あまり食べません。ノン、ジュナンマンジュパスワン。いいえ、あまり頻繁に食べません。ノン、ジュナンマンジュジャメ。決して食べません。となります。で、一度ここで